フォーマットした状態でね、ファイルも何も残ってない状況になりますんで、これで完了です。おはようございます。6時15分です。神さんも舞浜まで送ってきましてね、帰ってきてぼーっとコーヒー飲んでます。夜明けはまだですが、外がすんごい綺麗です。東の空はオレンジ色に焼けてます。今日も素敵な一日にしましょう。こんにちは。お休みなんでね、のんびりしてました。 PC のソフト、まあ最近は iPad とかもあるんですけども、 Affinity というところ、そこがね半額セールついにやってくれたんで、朝そのアフィニティフォトというのを買いました。6100円のところが3060円でした。 50% オフ、 49% ぐらいのオフだったんですが、まあ細かいことは言わないにしましょう。はい、それでね、 Mac でもアフィニティフォト使えるようになりました。グッドですよ。ちょっとお散歩とね、お昼ご飯をどっかで食べようかなと思ってます。ビール飲みたいんだけどね、ちょっと世間の目が怖いです。では後ほど。今日は GoPro のマイクロ SD カードの運用ですね、ちょっとご紹介したいと思います。まず取ってきたものをカードリーダー入れます。はい、こちら右側にね、ここに出てきてます。これをダブルクリックすると、はい、 GoPro、 この DCIM で100で、これがサムネとかね、いろんなファイルがありますんで、ここを押します。それで種類というのにしますとね、まずこれ動画とサムネイル、はい、今回はそれは必要ないんでね、これを全部選んで、でこのその日の撮れた分のところに USB ハブからつながってるハードディスクなんですけれども、そっちに僕の場合はコピーするようにしてます。はい、終わりました。で、頻繁に SD カードエラーっていうのがね出てたんですけれども、なんでかなってちょっと調べてみたところ、GoPro は出やすいらしいんですよね。それで毎回フォーマットをすることにしました。この上にディスクユーティリティへのショートカットも作ってありますんで、これをポンダブルクリックすると、このディスクユーティリティが立ち上がりまして、 GoPro ですね。で毎回フォーマットします。フォーマットは簡単で、この消去というのを押せばいいです。で、消去しますか。で、この時にね、もし名前変えたかったら、ここ名前を変えればいいです。で、消去をします。これだけです。これだけでね、マイクロ SD カードが、さらな状態になりますんで、フォーマットした状態でね、ファイルも何も残ってない状況になりますんで、これで完了です。ここ、取り出してしまいます。はい、取り出したんで、ここの、なくなりましたね。で、ここに、ビルドしてたのもなくなったんで、これで、マイクロ SD を外して GoPro にもう一回セットという形になります。はい、これを毎回ね、このフォーマットをやることによって、最近はもう一切 SD カードエラーが出なくなりました。これね、ちょっとしたことなんですけれどもね、ディスクユーティリティを引っ張り出すのが今までめんどくさかったんですけど、ショートカットを作ったらもう本当に一連の流れでできるようになりましたんでね、これはおすすめです。 GoPro のSD カードエラーが極端になくなります。これやるようになってから一切出てません。簡単なことですんでね、ぜひやられてみてください。はい、せっかく取ったデータをね、無駄にしないためにもぜひおすすめです。はい、ありがとうございました。これ絶対うまそうだな。いや、絶対チョコは美味しいよ。同じものか。うわ、
わあ、チョコ食いて、食っちゃおっかな、飲もうかな。チョコレートに釣られて入ってきちゃいました。エスプレッソじゃねえや、ドリップコーヒーにチョコソースかけてもらったトッピングです。ドリップコーヒーなんてね、ワンモアも飲めるんですよ。いやー、これは面白そう、美味しそうです。いただきます。コーヒー飲んでお散歩だけして帰ってきました。スーパーのロピアでお弁当とビール買ってきました。昨日ビール飲み干してしまったんでね。はい、プレモル、なんかねチョコがついてた、バレンタインだからかな、ガーナミルクチョコレートがついて、おまけでついてました。あとはね、これお弁当はアナゴ天丼。いやー、帰ってから食べますよ。その辺でだいぶ暖かくなってきたからね、その辺で食べてもいいかなと思ったけど、箸もらってこなかったんで、家帰って食べます。それでは。